はい、どうも、夜勤明けライダーと名乗る者です。今回の動画なんですけれども、一応レビュー動画っていうことになるんでしょうかね。毎年冬になるとね、僕が愛用しているバイク用グローブの紹介になるんですけれども、今からおよそ1年くらい前に出した動画で、なるべくお金をかけずにバイクに乗る時の防寒対策を紹介した動画がありまして、その動画なんですけれども、ありがたいことに気温が落ちるたびに再生され続けておりまして、あーみんなバイクの防寒対策に色々と試行錯誤しているんだなぁと実感させられている今日この頃なんですけれども、その動画の中でちらっと触れたこのデイトナのバイク用ウィンターグローブのことで、今でも時たま詳しく教えてほしいみたいなお問い合わせをちょこちょこといただくので、ちょっと今回の動画でですね、詳しく掘り下げて紹介していこうかなと思います。一応ですね、概要欄にこのグローブの Amazon リンクを貼っておきますので、もしこの動画を見て気になったという方がいらっしゃいましたら、そちらからチェックしてみてください。正直に言った方がいいのかどうかね、わかりませんけれども、今回の動画からですね、一応 Amazon アソシエイトプログラムに参加しようとしておりまして、ただですね、まだ審査請求中の段階ですから、ちょっとまだどうなるかは分かりませんけれども、このグローブが気になったという方はぜひですね、概要欄のリンクから飛んでいただけるとありがたいです。なんだかんだ言ってもね、やっぱりお金は欲しいですからね。いくらなんでも正直すぎるのだとは言ってもですね、実際にこのグローブを3シーズンほど使ってみて、思ったことを一切忖度なしでレビューしておりますので、あなたのバイクライフの一助にもなれば幸いに思います。それでは行きましょう。まずは一番重要な暖かさに関して、このグローブ、デイトナバイク用グローブ AW カフェレーサーグローブ、品番は HBG-059 なんですけれども、率直にですね、手にはめた瞬間から暖かいですね。僕が今までに使った冬用グローブの中でも一番暖かく感じています。裏地には肝っていうほどでもありませんけれども、暖かく感じるふわふわな素材が使われていますし、外側のレザーと裏地の間には防風防水、さらに透湿機能があるフィルムが使われているみたいなので、真冬にバイクに乗ってキンキンに冷えた走行風にさらされても、そう簡単には冷えていかないんですよね。このグローブ単体の装着で、外気温7度の環境でバイクで走っても連続3時間くらいは耐えることができましたね。で、さらにちょっと裏技的な使い方なんですけれども、手の甲側にポケットのようなものがついているんですけれども、ここに足の裏用のカイロを入れて使うとマジで最強なんですね。まあそういう風にね、意図して付けられたポケットなのかどうかは分かりませんけれども、この辺も嬉しいポイントなんじゃないかなと思います。運転操作のしやすさについて、運転操作なんですけれども、当然春夏用のグローブと比べたら生地が分厚い分操作しづらくはなりますけれども、ただつけてみてここまで暖かいと感じる割には操作しやすい方のグローブなんじゃないかなと思います。大抵のバイク用グローブに当てはまることではあるんですけれども、立体裁断でハンドルグリップを握った時に生地の状態が最適化するように作られていますから、ゴアつきにくくて握りやすいですし、外側は本革製なんですけれども、柔らかい羊革を使っているみたいで、クラッチレバーやブレーキレバーにも指を伸ばしやすいですし、もちろん人差し指の先端にはスマホ操作に対応した加工が施してあるんですね。まあただね、スマホ操作に対応したグローブ全般に言えることではあるんですけれども、タッチパネルに反応はするんですけれども、グローブの先端って指先よりも大きくて思うように操作できなくて、変なアプリが開いちゃったりとかして、いやちげえからみたいになって、結局グローブを外して操作するみたいなことがよくありますから、タッチパネルに反応する生地を縫い付けるよりもマジックテープか何かでこうペリペリめくると人差し指の先端だけが露出するような、そういうグローブがあってもいいんじゃないかなと思いますね。まあもしかしたらね、探せばあるのかもしれませんし、ただ単に僕がガラケー世代でスマホの操作が下手っぴなだけかもしれませんけれども、あと気になるのは、一応手のひら側に滑り止めが施してあって、ハンドルグリップを握った時に滑りにくくなるようにはなっているんですけれども、バイクによってはね、スロットルを握った時にちゃんと握り込めなくて、走っているうちに少しずつスロットルが戻ってしまうということがちょっと気になりますね。スズキの GSX-R125 のハンドルグリップは滑りにくい形状なので、このグローブでも大丈夫なんですけれども、トライアンフのストリートカップのハンドルグリップは結構スベスベで、夏用グローブでも滑りやすいので、しっかりと握り込まないとスロットルが少しずつ戻ってしまうんですよね。まあこれはグローブだけの問題ではなくって、バイク側の問題でもあるんですけれども、僕はストリートカップには汎用品のスロットルアシストをつけて対処していますね。このスロットルアシストね、慣れないうちはちょっと怖かったんですけれども、一度慣れてしまえば長時間スロットルを握っていても楽ちんなので、これはこれでね、いいんじゃないかなと思います。耐久性について、このグローブを購入して今年で3回目の
冬なんですけれども、痛みらしい痛みはほとんどないんですね。むしろ革ですから手に馴染んできて、使えば使うほど扱いやすくなってきている印象があります。縫製もね、しっかりとしていて、縫い始めや縫い終わりのほつれやほどけも今のところは発生しておりません。プロテクターの類はついていませんけれども、万が一事故や転倒をしてしまってもしっかりと手を守ってくれるんじゃないかなという印象が強い作りになっていますね。 Amazon 価格は2023年1月14日現在で、このブラックが5074円、そしてブラウンの方が4425円ですね。探せばね、もっと安いグローブはいくらでも出てきますけれども、これだけ頑丈な作りならコスパはかなりいい方なんじゃないかなと思います。ちなみに僕はバイク用品店で定価の5900円で購入したように記憶しています。デザインやサイズ感について、デザイン的にはね、最新モデルのスポーツバイクよりも、まあどちらかといえば落ち着いた雰囲気のクラシックバイクによく似合う印象のデザインで、購入当初はね、僕的にはトライアンフのバイクに合わせて購入したわけなんですけれども、スズキの GSX-R125 に乗るときに使ってもそこまで違和感なくバイクに馴染んでくれる印象があります。サイズ的には一般的なバイク用グローブと比較してやや大きめというか、まあ指部分がやや長めな感じがしますね。でもこれくらいの方がインナーグローブと一緒に装着した時にも指を伸ばしやすくなるので、僕としては結構気に入っているポイントですね。僕は個人的に手首が動かしやすくて着脱もしやすい手首を覆わないショートタイプのグローブが好きなんですけれども、手首まで覆ういわゆるガントレットタイプのライディンググローブの方が好きという方には、デイトナバイク用グローブ、カウレザーロングウィンターグローブ、品番は HBG076 というグローブもありますので、まあこちらは羊革ではなく牛革なんですけれども、このグローブに一番似ているロンググローブがこちらのタイプになりますので、まあこっちのグローブもリンクに貼っておきますので、もし気になるという方はチェックしてみてください。ちなみに価格は7232円となっております。バイクグローブの選び方、先ほど触れたショートタイプのグローブだったり、ロングタイプのグローブだったり、ものによっては本革製だったり化繊でできていたりとかして、さらに値段もピンキリですから、これからバイク用グローブを買おうと思っているけど、一体どれを選んだらいいのかわからないとお悩みの方にアドバイスなんですけれども、防風と防水性を重視するのであればネオプレーン製のグローブ、操作性や万が一の時の耐久性を重視するのであれば本革製のグローブ、そしてその中間を取るんだったらゴアテックスみたいな化繊でできたグローブを選べばいいんじゃないかなと僕は思っております。ネオプレーンはね、ウェットスーツと同じ素材で、雨のシーンでその進化を発揮してくれる素材なんですね。通勤とかで真冬の雨の日でもバイクに乗る必要がある人にとってはありがたいグローブなんじゃないかなと思います。デメリットとしては通気性がほとんどありませんので、汗で蒸れやすく結構不快になりやすいんじゃないかなと思います。そして本革製のグローブは耐久性に優れていて、まあ最初は硬いんですけれども、長く使うほど手に馴染んできて運転操作もしやすくなります。デメリットとしては水に弱いっていうのと、お手入れが少しめんどくさいという点なんじゃないかなと思います。そしてゴアテックスとかの化繊でできたグローブは、ネオプレーンと本革のいいところと悪いところを足して2で割ったような印象のグローブですね。値段的な部分の話なんですけれども、僕の経験上3000円以下のグローブはだいたい 2,3 年でダメになるケースが多いように思いますね。例えばドンキのバイク用品コーナーで買った本革製のグローブは3年で穴が開いてしまいましたし、バイク用品店のワゴンセールで買ったグローブも2年で指先がボロボロになってしまって、もう穴が開くのも時間の問題っていう感じなんですね。まあこの2つはね、春夏用のグローブですから、この冬用のグローブに比べて使用頻度が高かったっていうのも原因の一つなんですけれども、それでもね、グローブって運転操作でいろんな摩擦や負荷がかかりやすい部分ですし、転んだりした時に反射的に地面についてしまう部分なわけじゃないですか。それに寒くなると真っ先に指先から凍えてきてしまいますんで、少々高くてもいいものを買って、それを長く使った方が結果的に安上がりになるんじゃないかなと思います。こんなことを言うとね、 Amazon アソシエイトプログラムの審査に落ちてしまうかもしれないんですけれども、僕は自分が身につけるものは試着してからでないと買わない主義なんですよね。なので僕としては通販で買うよりも用品店に足を運んで実際に試着してみてから買った方がいいんじゃないかなと思いますね。特に手の形や大きさって人によってバラバラですから、バイクグローブは自分の手にしっくりくるものをつけていないといざという時に危ないんじゃないかなと思いますね。まあ用品店で試着をした上で全く同じものを安いAmazonで買うっていう買い物テクニックもありますけれども、なんかねそれをすると個人的に胸が痛みますから、あんまりやりたくないんですよね。その他防寒対策のコツについて、真冬にバイクに乗るときになるべく体が冷えないようにしようと思ったら、極力走行風が服の中に入り込まないようにしないといけないんですよね。バイク用に作られたものだったら襟や袖口がしっかりと締められるように作られていますから、まず問題はないんですけれども、どんなに
に暖かい格好をしていても冷たい空気が服の中に入ってしまうともうアウトなんですよね。きちんと走行風をシャットアウトできる服装をしていても手や足のつま先はどんどん冷えてきてしまいますから、手に関しては戦術の通り質のいい冬用グローブを身につけるっていうのと、まあ、もちろん奮発してグリップヒーターや電熱グローブをつけてもいいと思いますし、足のつま先に関しては僕は靴下の上から靴下用のカイロを指先をサンドイッチするように貼り付けて、その上から現場仕事の職人さん用に売っている薄手の防寒靴下カバーをつけていますね。靴下カバーはその辺のホームセンターとかで数百円で売っていますからね。ということでですね、僕の経験上バイク用の装備はグローブ以外なら少々ケチってもまあなんとかなるんですけれども、グローブだけはケチるとろくなことにはならないですよということがお伝えしたかったわけなんですけれども、いかがでしたでしょうか。伝え忘れていたんですけれども、冬にバイクに乗っていると何気に下半身、特に膝からも冷えてきてしまうので、下半身の防寒も結構大事なポイントなんですね。僕の場合は寒がりなんで、パッチの上に裏ボアの防寒ズボン、さらにその上からレインウェア、もしくはワークマンのストレッチレインパンツの3枚重ねをしているんですね。バイクに乗らない人からするとね、そんなに着込んでまでバイクに乗らなくてもよくね、車持ってないのっていう感じだと思いますし、実際に何度か言われたこともあるんですけれども、なんかね、乗って走るために作られた機械をずっと長いこと動かさないで置いておくのがなんとなくもったいないからというか、そういう感じが僕としてはするんですよね。まあ分かってくださる方がいらっしゃいましたらかなり嬉しいんですけれども、それではですね、今回はこの辺で失礼いたします。よければまた次回動画でお会いしましょう。バイバイ。